はい、どうもアノチです。よろしくお願いします。山本昌物語やっていきましょう。難易度はスピリッツです。今回から交流戦ですね。今回ソフトバンク戦です。カレンダーで見るとここですね。で、今現在のチーム順位がこんな感じです。結構余裕を持った1位ではありますね。まあここをキープして、まあこれ以上貯金を作って交流戦を終えるのが目標って感じかな。個人成績が、個人記録がこんな感じです。まあ防御率がね良くないけど、まあなんとか負けずに勝ち続けるピッチャーにはなりたいですね。よし、頑張りましょう。 DH なしだね。相手千賀くんか。てか強くない？ソフトバンク強いな。抑えれるかな。いやー、ちょっと久々だよ、やるのが。2日ぶり、3日ぶりぐらいかな。今10月の5日なんですけど、2日ぐらい空いたかな、ちょっと。いやー、寒い。今10月5日。これアップされるのいつ頃かわかんないけども。寒いです。いや、俺ね、ここ2年ぐらい連続で、冬にストーブなしで生活してるわけよ。本当に着込んで、毛布にくるまって、灯油だって高いから、ちょっと練習させてね、久々だからさ。あ、いけそう。あと使うのなんだろうな。スクリュー。そういえば俺、山本昌使ってさ、スライダーをそんなに軸に使ってないよね。やっぱストレート、スクリュー、カーブが多いんじゃないかなと思うんだけど。使わないことないか、スライダー。早速使うか。やばい、得意だった。ボール球にしよう。そうですね、どうしてもピッチャー立ち上がりって手探りで入ってきますから、抑えるとここちょっと大事だね。ここ抑えよう。さあ、そういう意味ではこの立ち上がりどうなるか注目していきましょう。低めの球、ストレートに合ってない気がするね。高めにも見せよう。惜しい。もう一球ストレートでストライク欲しいんだよな。シュート、早めの球で。いやー、手出さんか。危ないかな。よかった。あー、よかった。本田出すのはめんどくさいよね。まあここ2年ぐらいそのストーブなし生活を続けてさ、まあただのその節約なんだけどね、まあ本当我慢大会にはなるんだけど、意外と人ってストーブなしでもいけるよ。北海道に住んでてもね、朝起きると顔面凍ってるけどね、いけます。初球空振りです。もう一球か。柳田怖いな。おお、入ったよ。入んないと思った。どうしようかな。ボール球のカーブ見せようか。低めの変化球です。まあ、次は釣り玉でもいいですね。なるほど。さあ、何を選択する。スライダーさ、ボール玉になるスライダーさ。ボールになります。使い方下手だなと思ったな。ストレート、これ甘いコースだけはダメだよ。打ちました、森野。よし、一塁アウトでスリーアウトチェンジです。和田ファーストだ。外野手ってイメージだけどな。よし、いやー、気抜けないね。バッターボックスは4番ビデホ。さて、ドラゴンズの先発は山本昌、今日が9試合目の登板です。前回の登板は5イニング投げて自責点5、勝敗はつきませんでした。5イニング5失点か、前回覚えてないけど。
それよりはマシな成績残したいね。ソフトバンクきついからな。おっと空振り、ど真ん中でした。危ないです。追い込んでいます。ワンボールツーストライク。高めに見せて、高め見送っています。低めにカーブ。振ってくれよ。スリーボールツーストライクとフルカウントとなりました。ストレート。オッケー。そう、山本昌が投げるときにあの舌出すやつ、あれなんかモノマネらしいね。そもそもはまずは先頭バッターを三振に、なんか誰だかの、そのうちなんかもう癖になっちゃったのって。そしてキャッチャーは谷重。このバッテリーを打たれた。どう攻略して、いやまあしょうがないしょうがないしょうがない、ヒットは出るもんだ。こっからさ、ヒット出た後の処理さ でしょ。バッターボックスには6番内川。ヒットでランナーを1塁に打っています。嫌だね、嫌なバッター来たね。1塁はセーフ。初球は打ち、うん、そうですね、低めでゴロを打たせたいですね。なるほど。さあざまあみろ。どうだ、ご覧いただきましょう。見事牽制でランナーを刺しました。なんかあれだな、山本昌使ってからの牽制のアウト多いんじゃないかな。やっぱり牽制うまいとか関係あるのかな。いや今のスクリーン良かったんじゃない、使いどころは。コースといい、なんといい。いやただこの球威のないカットボールの使い道が本当わかんねえな。間違えた、間違えたな。違うんじゃないか、これは違うんじゃないか。うーん、振ってきませんか。そうですね、これをやりたかったんだけど違う気がするな。インサイド落ちました。違うと思ったらやめるべきだったね。次誰だ。バッターは7番に入っている吉村。松田が出てないのか。ランナーを1塁に置いています。際どいコースに送ってストライク。アウトローを見送ってボール。ストライクを取ってこれで追い込んだ。うわー、いいコースだけどね。ピッチャー決まったと思ったでしょうね。なんか怖くない、インハイって思ってたけどちょっと怖いな。これでフルカウント。もうここは逃げずに正面まで行った方がいいです。アウトコースの方がいいんじゃないか。インコースがすごいやばい気がする。引っ張った、ルナ。どうせどうせどうせ、俺ここだな、ここだな多分。ドラゴンズピンチになりました。ツーアウトランナー三塁に。いやー参ったな。この場面で、ああいう場面でキャッチャーも走りに行っちゃうんだね。さあそして打席には細山田が入ります。さあここ抑えたい、ここ抑えたいぞ。しっかり切り抜けて主導権を握られないようにしたいですね。なるほど、よし。ファウルになります。ストレート危なそうな。2球目は何で来るか。外れてますか。はい、よどい球わずかに外れています。ここもファウルです。あ、やばい、取った。一塁送球。あ、よかった、危ない。いや長い1イニング1イニングが長いよ。先ほどのシーン、点取ってくれ。千賀君か。ご覧になっていかがですか。いやもう素晴らしいですよね、まあ、なかなか思うようにバット振らせてもらえませんから。好調な両ピッチャー。でかくね千賀君。野球選手ってさ180センチ程度だったら本当小さく見えるよね。いや千賀君の身長知らないけどさ、日ハムの宮西、俺この前初めて知ったんだけど180センチもあるんだもんね。すげえ小さく見えてた。ワンボールツーストライクです。引っ張った、
ファーストうまくさばいて、よし一塁そのまま入って、さあ本田だよ。ちなみにマノッチは本田大好きだ、大好きです。本田先ほどの打席はライトフライに倒れています。まずはワンアウトを取っています。どうしようかな、ストレート高めから行こう。初球空振りです。改めてお聞きします、この本田、次ボールになると高めの球、まあ、足技小技織り交ぜてよく出塁してくれるバッターですね。あ、そうですか。で、ストレートまだ続けるよ。よし、よかった。ワンボールツーストライクです。まだストレート、でカーブだ。この後は知らんぞ、この後は知らんぞ。今ので決まる予定だったから。スクリュー、変化球低めに持ってきました。いやー、どうすりゃいい。ね、膝元だな、ストレートだな。打れちゃったよ。もう出したくなかったもん、このランナーは。さあ一塁に先制のランナーを許しています。バッターボックスにはファーストランナースタート、キャッチャーと、はあ、どうだ。ここは二塁への進塁を許しません。よし、見事な送球でしたね。二球目打ちました。オッケー、取った。一塁送球、一塁アウトで3アウト。オッケー、いいんじゃない、いい感じじゃないですか。お、送りバントですか。千賀くんか、球速いしな、フォークいいしな。バントでいい場面、送ります。打ち上げてしまいました。一塁転送はよし、守ろうぜ、守ろうぜ。いやー、綺麗だったな今の失敗は。ソフトバンクホークス打順よく、この回はクリーンナップから始まります。バッターは柳田、先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。抑えるぞ。ドラゴンズ得点に動きはありません。0対0で4回を迎えています。さあ、小宮さん、ちょっとソフトバンク中でも別格の選手だよね、柳田っていうのは。余計な神経は使いたくないですからね。まず先頭バッターはしっかり抑えたいところですね。そうですよね。フレ、3球目見送っています。カー、よし、一塁送球します。足速い、よしよしよし、まあいいよ、オッケーオッケーオッケー。4番バッターイデホ、なんとかうまいことをやれてんじゃないか。先頭バッターを打ち取ります。ナイスボール。ストライクです。得意のボールでストライクを取りました。よし、切れてますね。はい、ノーボールツーストライク。低め、高め、カーブ取ったんですけどね、振りませんね。フレフレ、全然三振しねえんだよ。3ボール2ストライク。ライト方向を流します。うまい、うまかった。ワンアウトランナー1塁です。ここは外角低めの球をうまく流されてしまいました。ここはゲッツを、なるほど。さあ、そういった配球で攻めてくるのか。初球は
外、いいですね、外に逃げていくボールですね、はい、まあ、外のボールを意識させたんで次は思い切ってインコースを攻めてもいいですね、うん、そうですか。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。引っ張った、うわ、取れない。これで2試合連続のマルチヒット、まずいぞ。ここはうまく引っ張られてしまう。ここで内川か、ね、うん、ね、いいとこいるな。空振り、高いですね。できれば低めでゴロを打たせたいですね。なるほど、そうですか。バッターボックスの内川、今シーズンの得点圏打率は、よかった。レフトフライ掴んでアウト。ツーアウトランナー二塁一塁と変わります。さあ、そしてバッターボックスには吉村が入っています。ここは気の抜けないバッターが続きますね。さあ、ツーアウトながらピンチは続きます。まあ、ここもしっかり抑えて先取点を与えないようにしたいですね。なるほど、そうですね。ストレート打った、ファースト正面、抑えた。あー、なんとかなってるぞ。点取ってくれ。なんとかなってるぞ。これが先ほどの、おおお、いいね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 。よし、しっかり抑えよう。この5回というのはピッチャーとしてやはり一区切りになりますよね。そうですね、余計なこと考えがちになるイニングですからね、気をつけた方がいいですよね。そうですよね。白星というところもちらついてます。 あのね、一応ネットで見たんだけど、バット短く持ってる人でアウトハイからそのボール球に逃げる球投げたらバットが届かなくて空振りとかってのがあったりするみたいよ。ライダーできました。あっという間に2ストライクです。よし、低めは外れました。カップ、おいし、まず一つアウトを取りました。次はツーアウトにしよう。先発の千賀がバッターボックスに入ります。ここはきっちりとアウトを取らないといけませんね。そうですね、球数使わず終わらせるよ。インコース決まった。ノーボール2ストライクです。インサイド落ちました。わずかに左に切れました。ファールボール。よし、打順はトップに帰って、さあここだ。ツーアウトといえど出しちゃいけないぞ。ここは変化球中心で考えた方がいいかもしれませんね。変化球中心だって、そうですね、そういったポイントを抑えた配球になってくるかどうか。最初は変化球持ってきました。ストライクです。じゃあ次スライダー、得意のボールでストライクを取りました。スライダー外れます。もう一回アウトコース、同じコースにストレート。で、多分手出すと思うんだ。あー、ファールか。相変わらずね、俺決め球の後のプランというのは何も考えてない人だから、意外とバット長く持ってんな。一応やってみよう。ボールカウントはワンボールツーストライクです。外、これは外れます。で、対角線上にもう一回スクリューでいいんじゃないか。これは内へ外れます。スリーボールツーストライク。そうなったらもうあれだな、俺の唯一の武器、これで決まるのか。アウトローのストレートだな。打ちました。これはどうか。うわー、もう抑えられちないんだよな。これでマルチ、俺誰かピッチャーの企画の時もね、本田に当たる打たれてたんだよね。バッターは2番高田。先ほどの打席はショートゴロに倒れています。ヒットでランナーを1塁に置いています。まあ、ピッチャー牽制がうまいですから、ランナーはやりにくいでしょうね。ああ、そうですね。セーフ。
走ってきた、ファウルになります。さあ4球目は何か、ランナースタート、キャッチャー2塁送球する、盗塁成功、うん、あんま気にしてない、バット勝負。ここで盗塁を許してしまいました。まあバッテリーもね警戒してたんでしょうけどね。これが6球目、やばい、取って、うまい、取った、あーよかった、ファインプレー、素晴らしい。さあご覧ください、やっと5回終わったよ、代打でいいんじゃね、あダメだ、あいいのか、もう勝ち投手か俺、バントは任せて、バントうまいだろ。そして打席にはピッチャーという場面です。バントしました、ピッチャーが取る、成功しましたよ。さっきは綺麗なダブルプレー食らったかな。お、まだ投げるかい、配球、名古屋ドームからお送りしています。ゲームは6回の表に入ります。今ぐらいで交代するのがなんかこう綺麗に収まりいいんだけどな。柳田がバッターボックスに入ります。先ほどの打席はショートゴロに倒れています。よしぞ、これ以上投げると点取られそうな気もするよ。まあ、前の打席はストレート打たれましたから、ここはストレートの使い方を考えたいですね。さあここは同じ鉄は踏みたくないところ、ストレート、ナイスボール、ですね、はい、ノーボールツーストライク、なんか全然合ってなかったんじゃないか。さあ外してついボール球で、目はボール、徹底してるか、打ちました、ざまみろ、やってやったぞ。打席にはよし中村、今日はここまでマルチアンダーを、このイニングちょっと簡単に来てるね、このまま行きたいね、片目打ち持ってんのか、インサイド落ちました、取れない、これはどうか、うまい、あもう間に合わないわ、これで3打数3安打の猛打賞、相性なのかな、打たれる人にはとことん打たれてるって感じだな。先ほどの打席はレフトフライに倒れています。ヒットでインサイド落ちました、やばセンターに抜ける、これでマルチヒット、2アウトランナー2塁1塁、7番バッター吉村、ドラゴンズどうする、アルカセル連打を浴びてますんで、ここで打線に勢いをつけさせない、いや抑えてこそでしょうよ、抑えようよ、この場面、これが初球、やはり安易にストライクから入れませんよね、ピンチですからね、なるほど、そうですね、バッター有利なカウントになりました、うん、振り遅れてますね、振り遅れてる、投げたいですよ。ファウルになります。うわ、やられた。ああ、びっくりした。これもファウル。これでフルカウント。もうここは逃げずに勝負球でいった方がいいですよね。何でいく。ファウル、このボールは外れて、うわ入ってない、これでツーアウト、そっか、悔しさがにじみ出ます、交代かな、バッターボックスには代打の細川、打ちそう、超打ちそう、こういう時に集中したいですよね、いや強気に行こうぜ、ホームラン打たれたって同点だ、ボールになります。外の低め見極めます。変化球打った。抜けていった。甘かったな。ホームに送球。サードランナーホームイン。
まずいぜ。ホークス、ここは代打にタイムリーが出て点差が縮まります。そうですね、交代か、抑えて。うー、1失点で済んだよ。よし、勝てた勝てた。いやー疲れた。ソフトバンクしんどかったな。この前広島だっけ、広島もしんどかったけどな。どうせ同じしんどいだったら結果出るしんどいのがいいよね、今回みたいなね。よし、7試合連続勝利。このポイントを何かに使いたいけどな。セーブか。セーブロッテって感じか。ファイターズ、オリックス、楽天は試合取れない感じっぽいね。よし、次は西武戦取っていきます。はい、ということで今回はここで終わります。バイバイ。